サンデーサイレンスは生まれつき見栄えが悪く、内股の足の問題で推進力がないと評価され、売れなかった。生後8ヶ月でウイルス性腸炎にかかり、生死の境を放った。セール帰りに馬運車が横転し、運転手と他の馬が死亡。サンデーサイレンスは生き残るも大怪我を負った。事故の影響でしばらくまともに歩くこともできない状態だった。両親譲りの荒い気性で騎手から敬遠されるほど扱いにくい馬だった。セールで誰にも買われず、生産者の所有馬としてデビューした。入厩した調教師がサンデーサイレンスの素質を見抜き、この馬は8種と高く評価した。 G1 で6勝を挙げ、生涯で2着以内を外さないという安定した成績を残した。数々の逆境を乗り越え、世代最強の競走馬と評価されるまで成長した。チャンネル登録よろしくお願いします。